今日がわしらの開幕みたい。やっと本気を出せますね。おう、目いっぱい暴れるたい。何言ってやがる。みんな気を引き締めていくんだ。彼らにはきっと何かがある。ここは勝負を避けた。それ木杉君、ここはパスに切り替えた。はっ、北地君、パスを回す。パスを出します。秋沢君、このスライディングが決まった。伊沢君、激しいタックル。体ごとぶつかっていった。かわして振り切った。佐野君、パスを回す。岩見君、激しいタックル。無駄に走るダンプカーだ。このパスは通らない。高杉君、パスを回す。岩見君、ここはパスに切り替えた。体ごとぶち当ていった。木杉君、ここは抜かせません。パスを回す。くらえ、わしのパワーディフェンス。肩が無駄たい。なんという破壊力だ。伊沢君、点はやらんたい。タツ君、ここはパスを出した。佐野君、軽渡しのような動き。姫路君、ここからチャンスを作れるか。激しいタックル。それよ、いけ。ここはパスを出した。パスを出します。スライディングで止めた。岩見君、激しいタックル。中条君、タックルを決めた。チャージが決まった。長野君、ここはパスを出した。あーっと、この一点バスケット。チャージが決まった。中条君、素早く横にかわす。姫路君、パスを回す。佐野君、巧みにちょっとかわした。高杉君、ここで止めた。このタックルは不発に終わります。長野君、素早くつなぎます。竹野君、横にかわした。佐野君、巧みにちょっとかわした。チャージが決まった。大きくクリア。パスを出します。長野君、素早くつなぎます。激しいタックル。このタックルは不発に終わります。翼君、得意のヒールリフトで抜いた。早くも前半のここは決める。翼君の懸命のシュート。しかししまった。慈瞳の突進から肩をかばったせいでシュート体勢が崩れた。キーパーからのリスタートです。パスを受けた。行くぞ。伊沢君、激しいタックル。姫路君、スライディングでカット。平野、闘志をむき出しにして相手チームへと向かっていく。姫路君、敵陣を切り裂く。いけ。長野君、パスを出します。チャージが決まった。野田君、ここで止めた。佐野君、巧みにひょいとかわした。軽渡しのような動き。敵陣へ攻め込みます。チャージが決まった。このタックルは不発に終わります。南国、ここは全力のプレーで勝利をつかみ取りに来た。わしを止めてみろたい。シュート。佐野君、このシュートを頭でかわした。これはキーパー動けない。長距離砲でゴールを射抜いた。これで終わりだと思うなよ。
こんな簡単な技に王者。この野郎。試合はまだ始まったばかり。いけ。翼くんゴールを狙う。畠山くんゴールを割らせません。パントキックで大きく蹴り出した。頭でつなぐ。鋭いスライディング。左へ預ける。長岡くん激しいタックル。佐野くん軽業師のような動き。チャージが決まった。高杉くんここはパスに切り替えた。ここでチャンスを切らします。野田くんここはパスを出した。姫路くん素早く横にかわす。中本くんこのパスをカットします。佐野くん巧みにひょいとかわした。児童くんなんという破壊力だ。シュート3のシュートでゴールを狙う。横っ飛びでスルー反応。キーパー反応するも決まった。弱い相手じゃ面白くないの。少しぐらい。くそ。それよ。翼くんシュート。森末くんこれをトラップ。栗原くんここは抜かせません。体ごとぶつかっていった。岩見くんここはパスを出した。長野くんおっと攻守交代だ。俺もそろそろ本気で行くか。いけ。行くぞ。はこのパスは通らない。パスを出します。ザコは引っ込むたい。なんという破壊力だ。児童くん豪快にシュート。吹き飛んだ。これはブロック失敗だ。横っ飛びで反応。キーパー反応するもこの試合勝つのはわしらだい。シュートを決めてきた。タキくんパスを出します。チャージが決まった。タキくんここからチャンスを作れるか。翼山本ぶつかっていった。時計は30分を過ぎました。前半アディショナルタイム突入です。木杉くんダイレクトでパス。翼くん渾身のシュート。横っ飛びで鋭く反応。畠山くんゴールを割らせません。パントキックで大きく蹴り出した。佐野くん軽業師のような動き。巧みにひょいとかわした。軽業師のような動き。それ。姫路くんここからチャンスを作れるか。平戸闘志をむき出しにして相手チームへと向かっていく。ここからシュートに持っていく。森崎くんダイビングキャッチ。ここで前半し思わぬだ後半。ダメだ。翼。若林君 V3 はもう。美咲君ごめんロベルト。どうした翼。どうした翼。翼くん若林君美咲君それにロベルト。何弱気になっているんだ。まだ前半だぞ。こんなに早く試合を諦め。そうだよ翼くん。僕がいなくても君はチームメイトの誰とでも。若林君翼諦めるな。ドライブシュートだ。お前俺が教えた。残していった。ロベルト。気がついた。先生。平戸は強いな。いえ俺には誰それに何より治療は。はい。くそっ。
あいつら強いぜ。しかも諦めて。あのジト佐野ってや翼。さあ行こう。翼俺たち南葛取られた点を。みんなで。翼のやっぱり伊沢よし分かった。行くぞ平戸。俺のドライブし。やりましたね。あはい。あ、わしが初めてそれが喧嘩でもサッカーでも。行くよロベルト。俺のドライブシュートテイクオフだ。慌てんでもよかたい。いくら威力があっても枠に行かないんじゃ。何？はい、やったんだついに決まったぞ。これはすごい翼くん。ゴール頭上をはるかなんという中学生。キックオフで後半スタート。大きくパス。佐田君、ここはパスを出した。オラオラ。佐野君、横にかわして突破。敵陣へ攻め込みます。岩見君、激しいタックル。翼君、パスを出します。木杉君、ここは勝負を避けた。翼君、得意のヒールリフトで抜いた。滝君、センターラインを越えて攻め込む。木杉君、ここはパスに切り替えた。チャージが決まった。伊沢君、タックルも決めた。シュート。これは見事にキャッチ。パントキック、どこまで運べるか。翼君、ワンタッチで送る。かわして振り切った。チャージが決まった。児童君、なんという破壊力だ。いけいけ。木杉君、ここは勝負を避けた。作戦、ドリブルと見せかけてパス。木杉君、ここは抜かせません。や伊沢君、激しいタックル。横をすり抜けた。木杉君、横にかわして突破。パントキックで大きく蹴り出した。このパスは通らない。翼君、シュートを放った。南葛、これは戦い方を変えてきたようです。児童君、このボールをコントロール。体ごとぶつかっていった。ここは抜かせません。伊沢君、激しいタックル。長野君、素早く横にかわす。なんという破壊力だ。児童君、チャージが決まった。高杉君、ここはパスに切り替えた。ここは抜かせません。パスを回す。佐木君、ここはパスに切り替えた。野田君、このスライディングが決まった。体ごとぶつかっていった。小田君、ここはパスに切り替えた。体ごとぶつかっていった。児童君、なんという破壊力だ。石崎君、ここは抜かせません。ドリブルと見せかけてパスを出します。翼君、ここはパスに切り替えた。パスを出します。さあカウンターだ。横をすり抜けた。佐野君、素早く横にかわす。体ごとぶつかっていった。木杉君、ロングボールを送る。ここはパスを出した。長野君、激しいタックル。おっと、コート交代だ。あっと、奪い返した。森末君、タックルも決めた。守備陣の隙間を狙う中条君、横にかわして突破。ここはパスを出した。激しいタックル。森末君、ボールを奪うことができません。キーパーとシュートを放った。これはキーパー動けない。翼君、
君長距離砲。俺は世界一のサッカー選手になるんだ。行くぞ。いけ。パスを受けた。パスを出します。行け。杉君激しいタックル。ここはパスに切り替えた。そう肩と足が折れたって。ここはパスに切り替えた。ダメ。シュート。畠山君ボールはまだ生きている。野田君ここは好きにさせません。長野君ここで止めた。パスを回す。ドリブルと見せかけてパス。ダイレクトでパス。滝君ここはパスに切り替えた。パントキックで大きく蹴り出した。姫路君ロングパスを受けます。翼君ここは抜かせません。ドリブルと見せかけてパス。杉君ここは勝負を避けた。竹山ここはパスに切り替えた。岩見君ここは抜かせません。翼君シュートだ。ここで同点。勝つと言ったら勝つ。佐田君パスを回す。翼君ここは抜かせません。ここはパスに切り替えた。ドリブルと見せかけてパス。杉君激しいタックル。横にかわして突破。いけ。滝君ここは勝負を避けた。シュートだ。あーっとこれを弾いた。体ごとぶつかっていった。長野君パスを出します。森末君ボールを奪うことができません。地頭君激しいタックル。平戸闘志をむき出しにして相手チームへと向かっていく。佐野君ここはパスにしてくれた。かわして振り切った。センターラインを越えて攻め込む。必殺のシュートを放った。森崎君ゴール正面でこのシュートを迎え撃つ。パントキックで大きく蹴り出した。おっと攻守交代だ。敵陣へ攻め込みます。森末君横にかわして突破。佐野君鋭い回転をかけてゴールを狙う。これは会心のセーリング。ドリブルと見せかけてパス。岩見君素早く横にかわす。ここは勝負を避けた。滝君杉君横にかわして突破。敵陣へ攻め込みます。長野君ここは勝負を避けた。翼君シュートだ。このシュートを決めてきた。勝つと言ったら勝つ。よし。さあ試合も残りわずか。最後まで熱い展開を期待したいところです。長野君ボールダッシュ成功。ドリブルと見せかけてパス。ドリブルでボールを運ぶ。杉君ここはパスに切り替えた。翼君センターラインを越えて攻め込む。チャンスで決めた。まさに走るダンプカーだ。佐野君軽業師のような動き。小田君ここは抜かせません。杉君ここは勝負を避けた。体ごとぶつかっ。ついにここで試合終了の笛。南葛勝ちました。これで3年連続ベスト。勝った。やった。勝ったぞ翼。
ほんと久しぶりの負けたい。やはり負けるのは悔しいが、なんだ立て佐野。キャプテン。泣くな。お前にはもう1年ある。来年もまたここに来てさあ、負けたわしらは潔く引き上げるたい。大空翼、1年間だけと思っていたが、お前を大会6日目、全大空翼を中心に大会3連覇を目指す全開覇者、チームワーク抜群、キャプテン松山が引っ張る北海道代表富良野中学、地元埼玉代表、かつて明和 FC で日向たちと共に戦った選手が多く所属するエース日向小次郎抜きに、ここまで勝ち進んできた東京代表東邦学園、全国の頂点を決める戦いまであと一歩。全国中学生サッカー大会準決勝第1試合。準決勝後半、ついに均衡が破れる。東邦ゴール前のこぼれ球に対、そして東邦学園の名手、これで明和東が。一方東邦学園、準決勝元チームメイトの明和東の選手たちに3年連続決。こんな時日向さんがいて。待て日向。この試合お前を使うつもりはない。ベンチに座れ。これはあんたはこの世で一番偉いのか。あんたの言うことは全て正しいのか。なぜこの試合に俺が出られない。日負けるなみんな。たかが言ってんだ。お前らなら必ず逆転できる。この試合だけは俺抜きで勝つんだ。勝ってくれみんな。キャプテン。俺は決勝戦には必ず出る。よし、やるぞみんな。キャプテンの言う通り、たかが言ってんだ。そうだ、取られたらと。よし、キャプテンの力を借りずに。おう。みんな2対1、東邦学園とついに目覚めた澤田君のパスを反町君が。これで東邦学園3年連続決勝戦進出。やった。日向さん。よし、よくやった。よくやってくれたみんな。全国大会直前にキャプテンの任務を捨て勝手に。それでも選手たちは。くそ、日向のいない東邦。いや今日の試合、ベンチの日向の東邦は。いやたけし、絶対に優勝しろよ。頑張れよ、明和 FC の後輩。はい若島津、明日は何としても0点に抑えろ。そうすればお前から点を取ったのは俺。おう、頑張るよ。明和東、さすが小さい。東邦はこれまで日向君がいない。そのため選手一人一人がもし初めの試合からでもいないから。そして今、そして今日の相手富良野中は攻守に粘り強いチームワークを武器とする強敵だ。その中心はキャプ、つまりその松山を抑えて中盤を支配すれば。はい。うちもチームワークでは負けていない。相手。はい。大丈夫か翼、怪我の方は。うん、足も肩も
昨日より全然いいよ。とにかくあと2試合、体が粉々になっても。翼がそこまで燃えてるんじゃ俺たちもやるしかねえな。暑いけど今日も頑張ろうぜ。今日が今大会最大の難敵と言っていいだ。明日のことは考えずその難敵難活。しかし翼さえ抑えればそのマーク今日は頼む。よし、じゃあ例によってマネージャー。どうしたマネージャー。あれ実は鉢巻き。でもどのチームも。どれへえ、全員分そういえば藤沢2学期からはそうか。よし、せっかくマネージャーが作ってきてくれたんだ。今日はこれをして試合に出ようぜ。なんか気合入るな。目立っていいじゃないか。松山君、これ1本ずつにみんなの背番号を。ほんとありがとうな。さあ間もなく始まります。準決勝第2試合、北海道代表富良野中対静岡代表南葛中の試合。この試合、両キャプテン同士が背番号10でミッドフィルダーという取り合わせ。まずは中盤をどちらが抑えるか、これが勝負のキーポイントになるでしょう。果たして明日東邦と決勝戦を戦うのはどちらのチームになるのか。試合前から両校の激しい応援合戦は始まっています。その大声援の中、両チーム11が入場してきました。おっと、富良野は全員鉢巻きを締めての入場です。それだけ打倒南葛にかける意気込みがあるのでしょう。翼、富良野サッカーの集大成。松山君、俺は負けないよ。あと2つ必ず勝つ。俺は日本で負けるわけにはいかないんだ。優勝候補の南葛と東邦、ここに富良野が劣っているのは得点力だ。守りとチームワークはどこにも負けていない。しかし俺には翼やだから必死で練習。その努力。勝って松山君。翼君、怪我がひどく。行くぞ翼。怪我をしていても容赦はしない。俺は負けないよ松山君。みんなキャプテンもフォローだ。俺たちも翼に頼るだけじゃない。南葛のチーム力見せてやろうぜ。ここは抜かせません。松田君、ボールを奪うことができません。翼君、ここはパスに切り替えた。シュートまで持ち込めるか。パントキック、どこまで運べるか。やった。ここからカウンターを仕掛ける。中盤を制する者が試合を制する。
中盤は支配させない。長野君激しいタックル。かわして振り切った。翼君ボールダッシュ成功。パスを出します。松山君ここは抜かせません。くるみ君ボールダッシュ成功。鋭いスライディング。松山君荒わしのようなドリブル。激しいタックル。横をすり抜けた。ドリブルと見せかけてパス。翼君ここはパスに切り替えた。ドリブルと見せかけてパス。滝君シュートを放った。パントキックで大きく蹴り出した。パスを受けた。チャージが決まった。若林君激しいタックル。翼君ここは抜かせません。滝君パスを出します。長野君ここはパスに切り替えた。木杉君シュートを放った。チャージが決まった。翼君得意のヒールリストで抜いた。近藤君このスライディングが決まった。中川君素早く横にかわす。松田君このスライディングが決まった。守備陣の隙間を狙う山村君。チャージが決まった。ロングパスだ。長野君センターラインを越えて攻め込む。かわして振り切った。中川君パスを回す。松山君荒わしのようなドリブル。伊沢君ここは抜かせません。松田君スライディングでカット。ここからチャンスを作れるか。翼君激しいタックル。木杉君ここはパスに切り替えた。あっとドリブルを見送る。滝君ここはパスに切り替えた。翼君シュート。あっという間に前半も15分が経過。ここから流れをつかむのはどちらのチームか。木杉君ここから打ってきた。パントキックどこまで運べるか。相手の守備が整う前に一気に攻めて小田君次々にかわしていく。攻めして横にかわす。小田君ゴール前に持ち込む。池君ここは勝負を避けた。滝君ここはパスに切り替えた。ドリブルと見せかけてパス。翼君お箱のヒールリフトだ。ドリブルと見せかけてパス。滝君ここは勝負を避けた。松山君ここは抜かせません。横をすり抜けた。みんな上がれ。なだれ作戦だ。なだれ作戦だ。小田君ここは抜かせません。おっとクラウチ全員が前線に上がる。体ごとぶつかっていった。ここはパスを出した。野田君横にかわして突破。次々にかわしていく。スライディングでカット。長いパスが通った。木杉君素早く横にかわす。ドリブルと見せかけてパス。敵陣へ攻め込みます。近藤君ここは抜かせません。松田君パスを出します。かわして振り切った。小田君センターラインを越えて攻め込む。おっと攻守交代だ。ドリブルで突破。かわして振り切った。伊沢君ここは抜かせません。ドリブルと見せかけてパス。体ごとぶつかっていった。あっかわした。ここから一気に攻め込みたいところ。パントキックで大きく蹴り出した。俺が必ず奪い取る。キープ力では負けんぞ翼。パスを出します。
ダイレクトでパス、ドリブルでボールを運ぶ長野君、ここは勝負を避けた。ドリブルと見せかけてパス、なおかつここは戻りながらのディフェンス。これが本物だ。このスライディングが決まった。ここはパスを出した。岩見君、ここは抜かせません。ドリブルと見せかけてパス、木杉君、横にかわして突破。翼君、得意のヒールリフトで抜いた。ここから打ってきた。フラノ、ゴールキックで仕切り直します。加藤君、ロングパスだ。パスを受けた。そうはいくか。表しのようなドリブル。さあ、前半アディショナルタイム突入。できればいい流れで前半を終えたいところ。ここはパスに切り替える。翼君、ここは抜かせません。木杉君、ここはパスを出した。ボールがタッチを割りました。スローインでのリスタート。これはロングスローだ。小田君、横にかわして突破。体ごとぶつかっていった。松山君、勇ましい突破だ。小田君、横にかわして突破。ここは抜かせません。ここで早くも試合前半が終了。準決勝にふさわしい。誠に勝負は。よし、みんな。はい。翼、まだいける。はい。俺は負けんぞ。このみんなの信頼に応えるためにも。昨日完成したドライブシュート。翼は怪我を隠して戦ってるに違い。翼の分も俺たちでやる。さあみんな、今日勝たなければ。だから今日全力を出し切って。もちろんだ翼、俺たちも力を温存するなんてことは考え。俺たちは前人未到の全国制覇 V3 は俺たちの手で成し遂げるんだ。翼のワンマンチームと言われてきた南葛。しかし翼が怪我でいつものプレーができなくても、そして翼もキャプテンとわしは言えるぞ。昨年まで2度日本一ベンチのわしは。みんなはいよし、行くぞみんな。後半も全力で戦う。頑張れ。暑さに弱いだとかでも見るがいい。松山以外目立った選手、練習量ではどこにも負けない。わしはみんなを支え。どんなに大変な怪我をしていて、私にはこれ以上。フラノ中が負けたら。でも今日まで頑張ってきた。火花散る両チーム、両キャプテン。みんな、向こうが全員攻撃で来るならこっちもフォワードからディフェンダーまで。へっ、こっちだって攻める時も11全員で負けんぞ翼。俺は負けないぞ。キックオフで後半スタート。滝君、ここから打ってきた。パスを受けた。木杉君、ここで奪った。ここは勝負を避けた。長野君、近藤君、ここは抜かせません。いけ。小田君、激しいタックル。ここはパスに切り替えた。木杉君、ここは勝負を避けた。津田君、激しいタックル。体ごとぶつかっていった。ドリブルと見せかけてパス。木杉君、ここはパスに切り替えた。南葛、ここは戻りながらのディフェンス。パスを回す。岩見君、ここは抜かせません。ボールダッシュ成功。
ドリブルと見せかけてパス。滝くん、ここはパスに切り替えた。岩見、ダイレクトでパス。松田くん、ボールダッシュ成功。素早くつなぎます。ワンタッチで送る。チャンスが決まった。いけ、もっと合わせた。ここは抜かせません。若松くん、激しいタックル。中川くん、横にかわして突破。体ごとぶつかっていった。翼、チャージが決まった。クライ君、強烈なシュート。森崎君がっちりキャッチ。キャプテンばかりに頼っちゃダメだ。俺たちだけで得点するんだ。長野君、ここはパスに切り替えた。滝君、俺が翼に勝てば流れが富良野に来る。松山君に勝って南葛ペースにするんだ。激しいタックル。井川君、ここで止めた。長野君、パスを出します。いけ、それ。山室君、素早く横にかわす。ドリブルで突破。若松君、センターラインを越えて攻め込む。敵陣を切り裂く。富良野、これはチーム全員で相手ゴールを目指すなだれ攻撃だ。大きくパス、ワンタッチで送る。松田君、激しいタックル。雪国で磨いてきた、これが俺の力だ。雪国のな、よし、キャプテン。あれは波の木。俺たちキャプテン大空津、あのシュ松山君、いけ。よっしゃ、決まった。体ごとぶつかっていった。敵陣へ攻め込みます。ドリブルと見せかけてパス。翼君、センターラインを越えて攻め込む。いけ、敵陣へ攻め込みます。小田君、激しいタックル。松田君、ボールを奪うことができません。翼君、ゴールを狙う。松山君、荒々しのようなドリブル。横をすり抜けた。岩見君、ボールを狙うも届かない。ここで止めた。高杉君、ここは勝負をする。山室君、横にかわして突破。石崎君、ボールダッシュ成功。横をすり抜けた。木杉君、ここは勝負をかけた。滝君、ダイレクトでパス。いけ、翼君、センターラインを越えて攻め込む。小田君、横にかわして突破。敵陣を切り裂く。小田君、激しいタックル。松田君、このスライディングが決まった。狙いすましたパスを送る。横をすり抜けた。かわして振り切った。ここから一気に攻め込みたいところ。ダイレクトでシュート。パントキックで大きく蹴り出した。松田君、横にかわして突破。ここはパスを出した。ドリブルで突破。小田君、ここから打ってきた。パントキックで大きく蹴り出した。佐瀬君、パスを回す。体ごとぶつかっていった。佐瀬君、横にかわして突破。横をすり抜けた。松山君、シュートまで持ち込めるか。シュートを放った。森崎君、これはキャップ。こ
こから打ってきた。パントキックで大きく蹴り出した。このパスをカットします。ドリブルで突破。翼、これが最後だ。イーグルショットだ。松山君、俺は負けん。森崎君、大勝負だ。これは戦い方を変えてきたようです。パントキック、どこまで運べるか。ヘッドでパスを送る。素早くつなぎます。ダイレクトでパス。南葛、ここは全力のプレーで勝利をつかみ取りに来た。山瀬君、ここは抜かせません。翼君、激しいタックル。必殺のシュートを放った。キーパー反応できない。ロングシュート。俺たちの闘志を見たか。おい、翼、今のシュートが。翼、松山君、大丈夫だ。ありがとう。礼には及ぶ。俺としたってなるだけ追いつかれちまった。ならどうで。そう。ああ、チームメイトを死んだ。翼、そうだよ。翼、みんな、よし。まだ木杉、竹、試合が再開されたらすぐ俺にパスを。何を言ってるんだ翼、そんなから。そうだよ、いくらお前でも翼にパスを出せよ。翼は最後までキャプテンの指示に従おう。石崎、頼むぜ石崎君。中学を卒業したら。でも俺、今日この試合で負けた。だってありがとう。俺はキャプテンを信じろ。ゴール前へ行くぞ。翼だけに頼るな。俺たちが助けるんだ。パスを出します。小田君、センターラインを越えてフラノ、これはチーム全員で相手ゴールを目指すなだれ攻撃だ。森崎君、これはキャッチできない。小田君、シュート。ボールはまだ生きている。さあ、カウンターだ。かわして振り切った。フラノ、ここでスローインを得ました。あとロングスロー。ここは勝負を避けた。長野君、ここはパスに切り替えた。ドリブルと見せかけてパス。ここで試合。南葛対富良野。さあ、これより PK 戦。翼、伊沢、あとは俺たちに負けて言っても信じてるぞ。みんな、つまり今はだからみんな、はい、絶対この PK を取って。責任重大な一番手として登場です。シュートでいく。俺だって責任重大な一番手として登場です。
狙いすましたシュートでみんなの期待と思いは裏切れない。ゴールを見据えゆっくりとボールをセットします。これはどうか。高杉君鮮やかにやったぜ。ここを冷静に決めて追いつくことができるか。山村君このやった。ここは確実に決めてプレッシャーをかけたいところ。これはどうか。このシュートを決めてきた。やった。ペナルティースポットに向かってゆっくりと歩を進めます。森崎君ダイビングキャッチ。ここを決めればさらにリードを広げられます。加藤君ゴールを割らせません。ここを冷静に決めて追いつくことができるか。シュートでゴール。どうだ見たか。5番手の大役を担いペナルティースポットへと向かいます。加藤君横に飛んだ。このあれを決めなくちゃ男じゃない。この重要な5番手のキッカーを任されました。ゴールを見据えゆっくりとボールをセットします。長野君決めた。ゴールを決めました。ここで決めなければ敗北が確定してしまいます。若松君決めたぞ。決めました。ゴールを見据えゆっくりとボールをセットします。これはどうだ。狙いすましたシュート。決まった。ここで決めなければ敗北が確定してしまいます。いたか。ゴールを見据えゆっくりとボールをセットします。ゴールを割らせません。ここを決めてチームに勝利をもたらすことができるか。ほら狙ってきた。松田君これでどうだ。激闘北国の雄富良野中南葛の大会3連覇の夢